あ、いた。スズメか。うわ、よく見えない。見た。何匹もいんの？嘘。2匹以上いる。以上って何？今1匹ここまで来たんだけど、まだこっちを落としてる。隣から来るのね。1匹今こっち来てんだけど。スズメ。また黒いスズメ。にらめっこしてるよ。そう。2匹いた。来た。2はいる。閉まってる。2匹いる？ 2匹いる。つがい。わかんないけど2はいるよ。あそこにいる。おい、1匹が捕まえた。真っ黒だ。ほんとだー。もう1匹来い。ちょっとお母さんが殺してるから。もう1匹捕まえるの難しい。あー、ごめん、話しちゃう。怖い。離れちゃうじゃないよ。ちょっと。離しちゃダメ。ゴムでやっとかないと文化も出さない。輪ゴム持ってくるわ。ね。輪ゴムでギュウギュウするの？こうやっといて、ふわっとこっちだけ。ふわっと輪ゴムで締める。暴れちゃダメ。マジでそんなことできる？痛いと思った。首折ったりとかするんだよ。もうちょっと余裕を。もう一匹来い。ちょっと止めててね。もうちょっとだ。2匹いると思わなかった。取れちゃう。オッケー。どうすればいいの？これで。もうそんなのしたら、痛い。待って。折れちゃう、首折れちゃう。首折れちゃう。首折っちゃダメだよ。ちょっと待って。このゴムをやめてください。ごめん。はい。よし。ちょっと待って。逃がします。はい。大丈夫だから。もう来るなよ。よし。飛んでた。もうなんとかなった。今
動画撮ったんだけど、それどころじゃなかったね。動画やめてほしい。それどころじゃなかった。なんとか助け出しました。